開催延期で聖火リレーは中止となりました。東京2020オリンピック聖火リレーはスタートせずに今後の対応を検討いたします。東京オリンピックの大会組織委員会は大会の開催が1年程度延期されることを受けてあさってスタート予定だった聖火リレーを中止すると発表しました。その上で新たな大会日程が決まった際に聖火リレーを再開するとして現在選ばれている聖火ランナーについては優先して採用する方針を示しました。また聖火については安倍総理から提案があったとして当面は福島県に置きその後はどこに置くか検討するとしています。一方福島県の内堀知事は聖火が県内に置かれることについて喜んでお引き受けしたいと話しました。また個人的な意見とした上で聖火リレーの出発点だった J ビレッジに聖火を灯したいと述べました。